うわ、怖っ。あ、あーかーん。あ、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 強い。出ないんやけど、肝試し行き来へんかな。肝試し行きまで待つか。あ、来た、肝試し行き。来た、ランク D ランク列車。ランク D ランク、これ S ランク列車あんのかな。あんま D と C ぐらいしか見たことないけど。お、何やったっけ、むしゃくしゃやったっけ、こいつ。落ちむしゃやったっけ、くしゃむしゃや。うお、食って食って食いまくるぞ。やっぱあれか、飯屋さんな感じがやっぱりな。うん、飯屋みたいな感じやったんこの辺。いいね。よし、じゃあ開けといて。よし、いらっしゃいませ。こちら名物鬼の鍋を楽しめる肝試しエリアです。肝試しの入場券をお持ちでしたらこちらを見せてください。鬼の鍋拝見いたしました。どうぞご入場ください。ここもまだなんかあれかな、まだ全然できてませんみたいな感じかな。あ、福笑いや、面変わりや。いらっしゃいませ、お客様、肝試しへようこそ。なんかあんのか、また。本日は何名様でのご来店ですか？すいません、デンジンを見かけませんでしたか？ああ、うちのデンジンですね。お店の奥で食事中ですよ。来た、早速探しに行きましょう。そしてアトラクションを動かしてもらって、思いっきり楽しむのです。来た。よし、じゃあ、どこや？これってか、全員あれやな。妖怪の、あの赤色になってっから、下のマップ。多分戦う判定なのな、全員。へぇ。で、どこや？じー。なにこいつ、何してるの？出来たての寄せ鍋をおつまみ。食いをするチャンスを伺ってるのだ。でも赤鬼見つかると怒られる。鍋の後ろに隠れて、隠れるとバレないんだけど、その赤鬼すっごいキョロキョロするから難しい。そうなんだ。お前もつまみでするならしっかり気をつけるんだぞ。するつもりないけどな。うわ、いるわ、ほんまにいるわ。どうしたいん？てか、その前に、赤鬼とか言う前に、おー、遅いのよ。遅いの。店の奥で食事中っつったよな。どこや、店の奥って。バレたらあかんのかな、どちらにしよう。つまみ食いじゃなくても。うわ、怖っ。怖っ。怖っ。この大量の赤鬼に襲われたらもう秒で死ぬやろうね。オッケー。で、ふう、怖いね。怖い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 。あー、怖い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 。あ、いた、デンジン、あいつちゃん。いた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 、デンジン。いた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 。ほい。あ、お客さんかな、いらっしゃいませ。あの、つかぬことを聞きますが、あなたが修理担当のデンジンさんですか？そうだよ。見つけた。すごい探したんだからね。え、何事？アトラクションが故障しているんですよ。早く修理してもらえませんかね。あ、ご飯に夢中で忘れてた。僕修理の途中だったよ。そんなことある？教えてくれてありがとうね。パッと行ってパッと直してくるよ。あとでゲラゲラランドまで遊びに来てね。じゃあね。あ、ちょっと来た。これで終わりか？これでもうゲラゲラなんでいけんのか？ねえ、今の見られてないんや。向こうまで行ってみたい。でもなんかありそうやもんな。あ、あーかーん。最悪。いや、早くね？振り向くの早くね、こいつ。あ、伝説のドラゲットしちゃう。え、こいつ振り向くの早すぎんか。無理じゃねえか、それ。なるほどね、こいつはタイミング違うんや。ここ早い。振り向きのここ早いやろ。次の次ぐらいか。まだ早いと思うねんな。早い、ほら早いやろ。次ぐらい行きそう。ここ。
あぶね、あぶね。なるほどな。全部タイミングが違ったんや。で、これは何？プラチナコキシか。まあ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 。まあありがたいね。オッケーオッケー。よーし、じゃあ行くか。戻るか、元の場所に。お、来た。行くぞ、電人サンダー。すげえ、こいつそんな強かった。お、お、動き出した、動き出した。あ、いいね、面白そうな場所になるやん、これ。いいね、電人一人いい品方。あんな暗かってんな。電人いるだけで逆にこんな明るくなるんや。いらっしゃい。約束通りパーツ直しといたよ。目いっぱい楽しんでいってよね。うひょー、よーし、遊びまくりますよ。おー。あー、ちょっと、君たち。はい。歌舞伎座奈落にいるオーナーが君たちのことを探してたよ。後で話を聞きに行ってみてよ。やっと遊べると思ったのに。まあまあ、そう言わないで、ちょっと遊んでから行けばいいじゃん。あ、それと、極楽温泉の人魚がすごい新サービスを始めるんだってさ。君にもぜひ来てほしいって言ったよ。人気者は大変だね。じゃあ、確かに伝えたからね。うわー、行きたいとこいっぱいあるな。まずゲラゲランで遊んで極楽温泉行ってにしようか。よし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 。どうしようかな。何から遊ぶか。あ、これ乗れる？お、乗れるやん。この顔って誰の顔な？これ誰の顔なんやろ。来た。はい。なんやここ。ここは何ですか？なんかアトラクション、どういうアトラクションだよ、ここは。ん？あ、落ちちゃった、落ちちゃった。お？あ、ここ降りて、これゲッチ。うわ！伝説系めっちゃもらえるやん。ありがてえ、これ。これ普通に飛んのめんどくさいからな。あれがマジめんどくさいんよ、あの、なんだっけ。あの、虫？虫飛んのがめんどくさすぎてね。飛んの嫌やから、これ伝説系もらえるのありがたすぎる。いいな、このアトラクション。体動かす系のやつやな、これ。体動かす系のやつ。あ、中入れる。おぉ、おぉ、おぉ。あ、目ん玉動いてる。この目ん玉動いてる。気持ち悪い。あ、滑り台や。滑り台や。なるほどね。ザ・アトラクションやな、ほんまに。じゃあ温泉行くか。この裏道から通って。裏道から通って、温泉でなんか新サービス始めるとか言ってたしな。どんなサービスなんやろ。オッケー、肝試しでは何もないんかな。あそこ肝試しのところには何もないんかな、サービスは。はいはい。あ、来た、人魚いるやん、ここに。あら、あなた探してたのよ。話があるんだけど、ちょっといいかしら。なんや、サービスとは。この前 お店をお手伝いしてくれて本当にありがとうね。それで話っていうのはね。まさかまたお手伝いを頼む気じゃ。違うわよ、手伝ってくれたお礼をしようと思ったの。今からこの温泉で新サービスを始めるの。ほうほう、それに参加させてあげようと思って。サービス題して湯上がりガチバトル温泉。パッパカパーン。ルール説明聞いてもないのにグイグイ行きますね。新サービスといってもやることは簡単よ。温泉に入浴した人とバトルするだけ。ただしこのバトルはちょっとルールが特殊なの。ほう。一つ、敵のレベルは温泉ごとに分かれている。看板を読みぴったりの温泉を攻めるべし。はい。一つ、アイテム禁止、さすらい玉なし、 HP 満タン、陽気、あー、そういう特殊ルールか。一つ、昨日の敵は今日の敵。昨日敵は今日も敵。対戦相手は友達にできない。はいはいはい。一つ、経験値はお金にボーナスあり。じゃんじゃんバリバリ稼ぐべし。以上、湯上がりガチバトル温泉ルール説明でした。終わり。いきなり話し方変わるからびっくりしたよ。ごめんね、これ毎回言う決まりなの。歌舞伎ロイドさんがやれて。全然乗り気じゃなかったんや。人形も大変ですね。ま、要するに難しいけど稼げるバトルみたいな感じだから気が、向いたらどうぞ。なるほどね。じゃあどこでバトル、するか。じゃあ湯上がりガチバトル、いいね、稼げんのいいね。どこや、これは。レベル44ヶ月に経験値が多めにもらえます。で、ここで戦う。け、なんでなんで、オイラと勝負しちゃうのか。ああ、そういうことか。いいやんこれ。ここめっちゃ経験値スポットになるんちゃうん。じゃあ経験値が多めにもらえんやろ。普通に良くないそれ。これコンとかさ、使ったらもっと経験値効率よく稼げそうやな、ここ。
で、さらにお祓いもすると経験値もさらにアップするんで、相手のメンバーチェンジ。まあ40ぐらいで余裕やもんな。6体分、しかも6体分の経験値もらえるってことだもんな、これ多分。よしよしよし、これでどれぐらいもらえるんやろ、経験値。1700。まあでも、まあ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 、じゃあ渋いな。じゃあ渋いや、ここと戦う必要ないわ。じゃあここは湯飲みレベル80。レベル80か、いいんじゃね。ここちょっとやってみっか。お、こいつ何、こいつブリー隊長、三角筋に効くんだ。ウォッチ234。これ戦うか。でもレベル80のやつが6体出てくるって考えたら結構きついかな。てかアイテム禁止やったな。そういやさ、今思ったわ、俺怪獣系のキャラおらんし、このルール俺めっちゃ不利かもしれん。よう考えたら、よう考えたらこのルール俺めっちゃ不利や。オッケーオッケー、揚力貯めていこう。やばいやばいやばい、デスブロックやばい、デスブロックやばい。おーい、デスブラックー、しゃあない。まあでもそんなにしんどくはなさそう。いけそう、なんとか。なんとかいけそうやけど。とか、よう考えたらこのルールめっちゃ不利やん。このルールめっちゃ不利やん、俺。よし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 。いけそう、いけそうやぞ。これ買ったら結構でかいんじゃないか？これ買ったら結構でかそうやぞ、あれ。経験値。いけるいける、これはいける。よーし、わあ、ぶねー。結構やっぱあれ回復キャラおらんから、俺めっちゃきついな。そう考えたらマジで4000か、渋いな。80レベル倒しても4000か。やっぱボス倒すのが一番いいな、効率。これあれやな、でも経験値系のさ、多くもらえる妖怪とか、あのコーンを集めて挑戦したら案外めちゃくちゃうまいかもしれんな。他の湯レベル60、経験値が多め。山の湯レベル90。天の湯レベル99。レベル 99? やばくね。どうしよう、戦ってみよう。どいつかいい？こいつ。はい。満を持して出る。レベル99。さあ。どれぐらい強いのか、そして勝てるのか、そもそも。うわー、相手やばそう、敵。落ちおちち、ナイス。やばいやばい。あや、アセールが、アセールが死ぬのは一番まずいよ。やんのかお前ら、お前らやんのか。まだデスブラックおっかな、こっちには。まだデスブラックおるから、こっちには。なめんなよ、こら。おい。おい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 、アセール倒したからスイーキーなんじゃねえぞ、てめえ、こら。こっちにはデスブラックおるからな、お前ら。お前らなんて、デスブラックがコテンパンのボコボコにしてくれるわい。はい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 。お前らなんてデスブラック一人で十分なんじゃ。わかったか。強い。